は、先ほどご紹介いただきました高田子です。今日は、グリーンファクトリーの10周年祝賀会ということで、皆さん本当におめでとうございます。昨年もちょうどこの時期にリーンナミさんの、3周年ということで、私このカミツテリさんのパーティーに参加させていただいたんですが、昨年もたくさんの方来られてたんですが、今年は10周年ということで、本当にもう皆さんこの祝賀会に来られていて、私もヒデさんの奇跡をずっと見せていただきながら胸が熱くなる思いがあったんですけれども、私自身もヒデさんには、いろんな DV ですね、プロモーションビデオを撮っていただいたり、その時の撮影を化粧していただいたりとか、それから、いろんな、今年ですね、今年はマタニティフォトというのを1月に撮っていただきまして、一生の記念になる、お腹の中に子供がいる写真をヒデさんに撮ってもらいたいと思ってまして、でその撮った2日後に配られたんですよ。もうほんまにギリギリのタイミングで、なんかよかったなと思って、今日は久しぶりにヒデさんに本当に嬉しい気持ちで今回です。私が今日は演奏させていただく曲は、私の曲ではなくてヒデさんの曲です。でヒデさんは皆さんご存知の通り、演奏活動というか、ギター弾いたりとか歌作ったりされてまして、いっぱいオリジナルソングを抱えてるんですが、その中で何度か言って1998年10月3日に作られた歌なんです。でも誰も分かりませんね。ありがとうで、この時に多分ヒデさんは本当にこう皆さんにほんまにありがとうってそういう気持ちを込めて書いた曲やと思うんですけど、その曲のエピソードがまたヒデさんにね、皆さん聴いていただくとして、私がこの歌を歌わせていただくのはヒデさんから、僕はあまりね忙しくて歌う活動ができないので、ぜひ高田子さんこの歌を、僕の歌を歌ってみんなにね、広めてほしい、そしてこの歌を歌ってほしいというお話をいただいてからもう3、4年ぐらい前かな、歌わせていただきます。今日はちょっとだけ風邪ひいてるので少しハスキーボイスになるかもしれません。作詞作曲、池端秀幸さん、ありがとうございます。Thank you.
ありがとう。